俺の名前はマサヤ。年齢は25歳で、大学時代に出会った同い年の嫁、葵とは今年で結婚して2年になる。仕事は普通のサラリーマンなのだが、俺の所属している部署はとにかく忙しくて、帰宅はほぼ毎日午前様だし、繁忙期になると家に帰ることができず、そのまま会社に泊まり込む、なんてことも珍しくない。しかし葵は、そんな俺の仕事を理解してくれていて、栄養たっぷりの食事を用意してくれたり、家に帰った時は、ゆっくり休めるようにと、枕カバーやシーツなどはいつもきれいに洗濯してくれるなど、俺のことを気遣ってくれて、そんな葵の気遣いに、俺はいつも感謝していた。だから、俺たち夫婦は、うまくいっていると思っていたんだ。そんなある日俺はいつも通り残業していたのだが、思いのほか早く仕事が片付き、時計を見ると23時を過ぎたところだったので、俺は家に帰ることにした。葵には、今日も帰れなさそう、戸締まり気をつけてねとメールを送っていたけれど、俺は内緒で帰って葵をびっくりさせてやろうといういたずら心で、葵に連絡を入れることなく家への道を急いだ。この時の俺は、葵は絶対に喜んでくれると信じて疑っていなかったんだ。そんな浮かれた考えが一瞬で後悔に変わる事件が待ち受けていることも知らずに、家に到着するとなぜか玄関の鍵が開いていて、おいおい、戸締まり気をつけろって言っておいたのに、本当に葵はそそっかしいな、なんて思いながら、こっそりドアを開け、玄関で靴を脱ごうとしたら、なぜか見たことのない男物の靴があることに気がつき、俺の心臓がドクンと跳ね上がった。そのまま物音を立てないように、ゆっくりと家の中に入っていくと、寝室のドアが少し開いている。そーっと覗いてみると、そこには、見知らぬ男と葵が抱き合いながら、葵、世界で一番大好きだよ、とか、私もずっとユータと一緒にいたい、などと愛を囁き合っていて、俺は頭が真っ白になってしまった。そこからの記憶があまりないのだが、はっと我に返ったら、俺は家の近くの公園のベンチに膝を抱えてうずくまっていた。なんでこんなところに、そう思って立ち上がろうとした瞬間、さっきの光景がフラッシュバックしてしまい、猛烈な吐き気に襲われ、俺はまた公園のベンチに座り込んでしまった。やはりさっきのは夢なんかじゃない。ということは、葵が不倫している?一体なんで?葵はいつも、マサヤのお仕事が忙しい分、この家は私がちゃんと守るから安心してお仕事頑張ってね、と笑顔で言ってくれていたのに、結婚した時も葵は、子供は2人欲しいな、どこにも負けない幸せな家庭を作ろうね、と2人で約束したのに、そんな世界一愛して信頼していた葵に裏切られたという事実が俺の心をボロボロに引き裂き、俺は公園で声を上げて泣いた。泣いて、泣いて、どれぐらい経っただろう。泣きに泣いて、少し落ち着きを取り戻したとき、俺の中に、復讐という文字が浮かび上がってきた。俺の中にはもう、怒りという感情しか残っていなかった。そしてそのまま、会社に戻って夜を明かし、翌日、いつも通りに仕事を始めたのだが、やはり、というか、当然仕事に身が入らない。ただただパソコンとにらめっこしていると、何?マサヤくん、今日は仕事が進まないわね。朝から浮かない顔しているし、っていうか昨日もまた泊まり込んだの?昨日と同じ格好じゃん?と話しかけられて、俺は思わず顔を上げると、そこには仲良くしてもらっている先輩のさやかさんが立っていた。俺が、ああ、さやかさん。いや、昨日は23時に家には帰ったんですけどね。
ちょっと、いろいろあって、と言葉を濁すと、さやかさんは、何？あの愛妻家のまさやくんが、奥さんと喧嘩でもしたとか？さやかさんが相談に乗ってあげましょうか？と言ってくれて、昨日から一人で考えすぎて頭がパンクしてしまいそうだった俺は、さやかさんを会社の休憩スペースに誘い、実は、嫁がその、不倫しているみたいなんです、と打ち明けた。会社の先輩にこんなことを相談していいのかと一瞬考えたけれど、もしかしたら女性的なアドバイスをもらえるかもしれないという期待の方が勝ってしまったんだ。俺の言葉を聞いたさやかさんは、え？あんなに仲良しだったじゃない？不倫って確定なの？ちゃんと調べた？と聞いてきたので俺は、俺も夫婦関係は良好だと思ってたんですけど、と昨日の出来事をさやかさんに細かく説明。俺の話にさやかさんはしばらく、信じられないという顔をしていたけれど、しばらくすると突然何か思いついたようににやりと笑い、いい考えがあるんだけど、と言ったのだ。俺が思わず、さやかさん、めっちゃあくどい顔になってますけど、と言うと、さやかさんは、あくどいなんて失礼ね。奥さんが不倫しているなら、まさやくんも私と不倫してみないかな、と思っただけよ、と言うではないか。実はこのさやかさん、俺の会社では知らない人はいないんじゃないかというほど美人で、スタイルもモデル並み。それなのに仕事もできて、とっても優秀という男女関係なくみんなの憧れの存在なのだ。そんな人がこんな提案をしてくるなんて、俺はからかわれているのだろうか。そうでもなければそんな人が俺にこんな提案をするわけがない。だからさやかさん、気を使わせてすみません、そんな冗談まで言わせて、と言うと、さやかさんは、ちょっと、私は本気なんですけど。まあいいわ。私も手伝うから、まずはしっかりと真実を把握しましょう。復讐するなら、その後考えたらいいじゃない？と言って笑った。それから俺は、さやかさんと話し合って、とりあえず、更新所に、葵の調査を依頼することに。もしかしたら俺が見たのは、一夜限りの過ちだったという可能性もある。もしそうだったら、葵と二人で話し合って、関係を修復することができるかもしれない。そんな淡い期待を抱きながら、俺は数日後に更新所を訪れて、葵の調査をお願いした。数週間後、更新所の調査員さんから連絡があり、調査の結果報告書が出来上がったとのことだったので、俺は再び、更新所を訪れた。調査員さんは、わざわざ来ていただいてすみません、実はご依頼いただいた翌日にすぐ動きがありまして、証拠はすぐ押さえられたのですが、相手の方を調べるのに少し時間がかかってしまいまして、と言いながら調査報告書と大量の写真をテーブルに置いた。依頼した翌日に証拠写真が撮れてしまったことに、俺はかなり動揺していたのだが、顔に出さないように気をつけながら、調査報告書と写真に目を通す。相手の男の名前はユータ。この前葵が呼んでいた男と同じ名前だ。奥さんは、このユータさんという方と、旦那さんが残業で家に帰れないと連絡された日は、ほぼ毎回会っていらっしゃいました。ご自宅やホテルで一泊された翌日は、昼間から堂々とデートをされていて、こちらとしてもかなり証拠写真が撮りやすくて助かりました。この写真はその時に撮れたものですね。そしてその写真の中には、ユータさんがご自宅に入っていかれる写真や、二人でホテルに入っていく様子の写真も入っています、と調査員さんから言われ、報告書と写真を見終わる頃には、俺はショックを通り越して呆れてしまった。
翌日、さやかさんから、更新所どうだった?と聞かれたので、俺が、これ、報告書と写真です。と言って、さやかさんに差し出すと、さやかさんは見事に引いていたが、報告書と写真を見終わった後、これ、真っ黒ね。じゃあ第二段階に進みましょうか。まさやくんは今日からなるべく私と一緒に行動するようにしましょう。と言うではないか。俺は慌てて、え?そんなことしたら今度は俺たちが怪しまれるんじゃないですか?さすがにそれは危険なんじゃ。と言うとさやかさんはまたにやりと笑いながら、バカね。あえてよ。あえて。気づいた奥さんがどんな反応をするのか見てみたくない?というので、俺はさやかさんの言う通りにしてみることにした。確かに葵がどんな反応をするのか気になるし、もしかしたら自分からフォローを出すかもしれないし。それから俺とさやかさんは会社に着いてから帰宅するまでできるだけ行動を共にし、休日もさやかさんからの連絡にすぐ反応できるよう携帯を持ち歩くようにした。たまにわざとらしく、ごめん、会社から電話、と言って外に出たりなんかして、葵に、もしかしたら不倫しているかも、という疑念を抱かせる行動を取り続けたのだ。そんな行動を取り始めて数日経過したある日、仕事から帰ると葵が、ねえ、最近帰りが遅くない?と言ってきた。俺が、え?残業で帰りが遅いのは前からじゃないか。今更どうしたの?と言うと、葵は、いや、前から思ってたんだけど、本当に残業で遅くなってるの?と言うので、俺が笑いながら、いやいや、給料明細に残業時間書いてあるだろ?残業後に遊ぶほどの元気も残ってないよ。と言うと、葵は、でも休日もずっと携帯見てるし、本当に会社からの連絡なの?証拠見せてよ。と言うではないか。俺は、いいよ。その代わり葵も携帯見せてくれるんだよね。と何気ない顔で言うと、葵は明らかに焦った様子で、え?なんで私のも見せないといけないのよ。今はマサヤが怪しいっていう話をしているんでしょ?もういい。寝る。おやすみ。と言い放って、逃げるように寝室に入っていった。どうやら葵は、だいぶ俺の不倫を怪しんでいる様子。よしよし、計画通りだ。このことをさやかさんに報告すると、さやかさんは、いい兆候じゃない。じゃあ、次の作戦に取り掛かりましょうか。というので、俺は、まだ何かあるんですか?と言うと、さやかさんは、当たり前じゃない。次は、私が奥さんのいない間に私がお家にお邪魔するのよ。と言うではないか。さやかさんの突拍子もない作戦に、いやいや、さすがにそれは、と俺は難色を示したのだが、さやかさんはなぜか自信満々で、大丈夫だって、私を信じなさい。と言って、またにやりと笑った。そして、さやかさんと約束した日曜日、何も知らない葵が買い物に出かけたので、しばらく経ってから俺は、さやかさんに連絡。もしもし?さっき葵が家を出ましたけど、さやかさん、今どこですか?と言うと、さやかさんは近くの喫茶店に待機していたらしく、すぐに家にやってきた。二人で作戦を再度確認していると、ガチャッと玄関のドアが開く音がして、葵が帰ってくると、離れて座っていたさやかさんが、俺にすり寄ってきて、俺たちの距離はわずか数センチ。リビングに入ってきた葵は、俺たちを見るや否や、その場に固まってしまい、持っていた買い物袋を落としてしまった。そしてしばらくすると、我に返った葵が、何してるの?この女は誰?まさや、やっぱり浮気していたんじゃない?家にまであげるなんて正気なの?最低。もう離婚よ。と怒り出したので、俺は静かに。やっぱり?俺が浮気してるって証拠でもあるのか?と聞くと、
探偵さんにお願いして、マサヤのことを調べてたのよ。と、葵は引き出しから調査報告書を出して、俺に投げつけてきた。その報告書を見てみると、会社の先輩と推定される人物とよく行動を共にしているが、不貞行為は一切なし、不倫している可能性はないに等しい。と書かれていて俺は、え？これが証拠とか言わないよね。報告書には可能性はないって書いてあるけど。それに報告書に書いてある通り、この人は会社の先輩で、葵の不倫を暴き出すために協力してくれてただけだよ。家にあげるなんて正気かって葵は俺に言ったけど、お前の方こそどうなんだ？ゆうたってやつを家にあげていたじゃないか。本当の証拠っていうのは、こういうもののことを言うんだよ。と言って、俺はカバンの中から、更新所の報告書と写真を机の上に叩きつけてやったのだ。葵は、俺が出した写真を見るや否や、顔を真っ青にして、嘘、何これ、とつぶやいている。葵は、バレてないと思っていたのかもしれないけれど、俺は全部知っているから。こっちこそお前とはもうやっていけないよ。離婚してくれ。と言うと言い逃れできないと悟ったのか、葵は急におとなしくなり、その場に座り込んでいた。その後は順調に話が進み、無事に俺と葵の離婚は成立。俺は葵と優太からきっちりと慰謝料を払ってもらった。葵は優太と関係を続けようとしたらしいのだが、俺と離婚した後、割とすぐにあっさりと捨てられたらしい。そして離婚してから半年後に、俺はさやかさんに再び交際を申し込まれてお付き合いをすることになり、それから2年後、俺たちは晴れて夫婦となった。そして現在、さやかさんのお腹の中には、俺との間の命が宿っていて、俺はあと1ヶ月で親になる予定だ。結婚するにあたって、俺は今度の結婚はあんなことにならないようにと会社に異動願いを出して、普通の時間に家に帰れる部署に変えてもらった。今までほとんど葵に任せっきりにしていた家事もさやかさんに教えてもらいながら少しずつできるようになってきた。俺は今度こそは幸せな家庭を築きたいと思っているんだ。そのためならどんな努力だってするつもりだ。美人でしっかり者の奥さんと子供を守っていくのが俺の責任だからね。